でもな、大好きな人といられる時間っちゅうのは、めっちゃ貴重で、大事な時間やと思うねん。俺は、目の前で、おとんとおかんが喧嘩したら、とりあえず、にゃーって、一泣きするで。やっぱり大好きな人には笑っててもらいたいやんか。それが愛っちゅうもんやで。なんか猫のくせに、ごめんやで。